7000万兆1、いやー、7000万兆2、いやー、7000万兆3、はい、どうも皆さん、こんにちは。筋トレ動画を冒頭に載せないと、おいおい筋トレ動画を載せろよとか、筋トレ動画楽しみにしていたのにっていうコメントをたくさんいただきます。なので、これから私、ケイスケ、筋トレ YouTuber として頑張っていこうかなと思っております。これからチャンネルのー、ケイスケ実況のー、ケイスケです。ブーということで、今日はね、腹筋ローラーをね、もう7000万兆回ね、やってきましたんでね、皆さんね、楽しんでいただけたでしょうか。で、今日はね、何をお聞きするかと言いますね。まあ、ポンコツのポンカーですね、どうぞさんチャンネルの方で、毎週生放送されてるね、ポンクラカンの番組、ポンコツのポンカーにね、参加してきたんですけども、昨日ね、海外の YouTuber たちが、ババキンの新スキンの動画ですね、こちらを公開、されてたんですよ。で、私、ケイスケもですね、ちょっとその連絡を見落としてまして、で、開発ビデオで先行プレイ動画撮ろうとしたら、ちょっともう期間が過ぎちゃって、撮れませんでした。大変申し訳ありません。で、ちょっと海外の YouTuber の方、方々ですね、ギャラダンとかゴッドさんとかがね、動画に出しておりますんでね、どんな好きなのか気になる方はそちらの方を見ていただいて、まぁ、ちょっとね、画像の方ですね、こちらをね、ちょっと、引っ張ってきました。はい、こちら。こちらです。ババキンの新スキン。先日ですね、ウォーデンの、メカウォーデン、あ、やべ、ちょっとサバーカの方終わってないんだけど、ウォーデンの、メカウォーデン、出てきましょうね。で、続いてはですね、メカシリーズ、メカババキンでございます。はい、こちら。これね、ババキンですね。これ、レゴブロックみたいな、形になっております。で、もうちょいにプレイ画面とか、スキンの選択画面ですね。はい、こんな感じでね、選択することができて、で、メカババキンですね。英語だとクロックウォーク、キングとなっております。で、実際にちょっとね、スキン、変更した場合、どんな風に映るのかっていうと、こんな形になりますんでね。これ、ちょっとメカシリーズ可愛くて好きなんですよね。めちゃくちゃ可愛くないですか、メカシリーズ。で、メカシリーズが出てるっていうことはね、メカアチャクイか、もう出ることはね、もう間違いないでしょうね。ただ、メカアチャクイって、どうなるのか、非常にね、気になりますんでね、5月、6月と皆さんよろしければね、ゴールドパスをね、購入してね、スキンをゲットしてみてはいかがでしょうか。で、今回ですね、ポンコツのボンカーの方のですね、前回リプレイをちょっとね、見ていきます。はい、今回はですね、日本クランのイチゴダンさんと当たりまして、対戦ありがとうございました。で、今回はね、ヒーラー禁止、バルーン禁止、あとディガー禁止、あとはなんだっけ、ライガー禁止だったかなっていうね、バン縛りで、縛りでね、やりまして、で、今回はね、各タウンホール13と12、11でもね、前回生まれましたんでね、そちらのリプレイの方、ちょっと見ていきましょう。あ、11ちゃう。生まれてないのか。13と12の前回リプレイを見ていきます。はい。まずは、アイエスさんの前回リプレイを、見ていきましょう。いや、昨日のね、ポンコツのボンクラクランね、ボンクラですね。めちゃくちゃ楽しみましたね。あ、そうそうそう。ちなみに、ドズーさんのメインチャンネルの方ではなく、サブチャンネルの方で、ドズーさんね、メインチャンネルの方、広告がつかなくなってしまったので、なぜだか。今、YouTube の方がね、結構ね、対応してくれて、ある程度動画ね、今年に入ってからの動画とかね、広告つくようになったらしいんですけど、まだ全部の広告が復活していないみたいなので、まだ、サブチャンネルの方で、継続ね、しておりますので皆さんね、ぜひとも、ドズーさんの、サブチャンネルの方ですね、概要欄にリンク貼っておきますので、チャンネル登録の方、よろしくお願いいたします。で、今回はですね、ドラゴンバットヘッズですね、もうほんとヒーラーとか禁止されたし、バルーンも禁止なんで、バルーンでホーミング確認のバルーンとかもできないんですよね。これがだいぶ辛かったなっていう風な印象を受けますね。なので自分はね、サービス終了編成でね、2回やって2回ともちょっと焦げちゃったんですよね。ちょっとクイヒーディガホグとかでの方がこれ取れるだろうなっていう配置があったんですけど、それもちょっとヒーラー禁止なんで、できなかったんで、それちょっと今回めちゃくちゃ困りましたよね。なんでよ、ヒーラー禁止、ライドラも禁止、バルーン禁止っていうね。形になるんですが、ただね、やっぱり綾瀬さんとか馬がですね、あとこの後紹介するね、タウンホール12で参加してくれた
クイーンウォーカーズで日本代表でね、クラッカー世界選手権にも出場したユタですね。ユタもね、ドラゴンバット編成で攻めてくれましたので、いや本当にユニット禁止されても前回取ってくるっていうのが すごいですよね。やっぱ俺無理、いやちょっときつかったもん、さすがに少しきつかったからな。で、こんな風に進行させていって、で、ビズトーがね、気になるところにはなってくるんですけど、ビズトーに関してはロイヤルチャンピオンでタギを取っていって、こうなるよ延命、ここの延命も素晴らしいですね。ロイヤルチャンピオンでタギを取るでからの、ウィズトーですね。2つ目のウィズトーに関してはフリーズで乗り切っていって、ここはどう、しっかりとロイちゃんの能力も当てながらの速攻で、いいタイミングがバッチグーバッチグーよ、すごいタイミング、フリーズの計算とかこう時間とか見えてるんじゃないかなっていうぐらいすごいよね。俺体感でこれ何秒でこれいけるかなとか、このタイミングとかも素晴らしくて、はい、こんな風にアヤストンで前回取ってくれました。そしてね、続いてね、さっき言ったね、ユタの攻めもね、すごかったので、ちょっと見ていきます。はい、ユタのアタックですね。ユタのアタックね、これもね、すごかったですね。上の、いわゆる島型系の配置じゃないですか。上の区画はドラゴン、下はコウモリでえぐっていくっていう、そんな攻め方になって、で、あー、ここですね、スニークゴブリンでクラン城を壊して、まずはですね、援護出させない、でからのここに隙間があったんですよ。ここを見逃さない、もう俺じゃなかったら見逃しちゃうね状態よ。でスニークゴブリンもめっちゃ使ってるのが、それていうかスニークゴブリンとゴブリン自前で一体なんか2種類持ってる、2種類持ってる、スニークゴブリンとゴブリン2種類持ってるっていうのがちょっと面白いな。ゴブリン作ってからスニークゴブリンにしたのかな。ちょっと配置を見て、ね、とりあえず一旦ゴブリン作ってからスニークゴブリンっていう形にしたのかもしれませんね。で今回はいドラゴンパート始めていって、でそしてこっちはねアイスゴーレムからのアチャクイでウィズトーとかイーグル砲を狙っていくっていう構えですね。で上方向ここがねウィズトーまでここケアできたのが大きかったですね。1個壊して、さあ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 もう1個追加で、あおかわりもいただいちゃって、おかわりいただいちゃいました。で来ましたコウモリパート、レベル1の大砲とかもあるんですね。かわいらしいエニシンさんの配置で、アイスゴーレムでターゲット取ることによってこっちのコウモリはねしっかりと延命させていきながら、もうこっからもう怖い施設はないと。でこっち方向はドラゴンたちでね、もう呪文とかはまだ使っていかないと、レイジいやフリーズはまだありますよ。フリーズもレイジも使っていかない、もう見てるだけ、もう見てるだけ状態で、あここで、あ使いましたね。使っていってしっかりと水とマルチインフェケアしていっちゃってしまえば、はいこっから全開まで伸びていくっていう形なので、やっぱりドラゴンバット編成強いですね。もう今ね陸対策で、陸とかロイヤルチャンピオン対策で、シングル IT が増えているので、なのでコウモリの数とかね、あとはビズトードをねどうするか考えていけばこういう風にドラゴンバット編成が刺さるといった形になります。じゃあ続いてね陸編成ですね。アヤパパさんが前回取ってくれたので、そちらね陸編成タウンホール12の陸編成見ていきましょう。アイアパパさん、イエティホグ編成となっております。ただのイエティではございません。まあ、ヒーラーが禁止にされてしまったので、いつものね、イエティスマッシュ系の編成ができないっていうことなので、今回ですね、イエティを混ぜたホグ編成といった形になっていきます。で、かつ、ボールバースターも使われてますね。で、ここからババキン、アチャクイを入れていって、ここの、グッジの区画とか、ここで削っていって、で、そしてね、で、今回はクエイクを選択されてますね。クエイクを選択してって、呪文もこれレイジ一発しか使わないのかな。どうすんだろう。で、ここのジャイバー何だったんだろう。このジャイバー、アヤパップさん間違って出しちゃった可能性あると思いますが。で、からのウォールバースターの中身は、ボーラーでしたね。ボーラーでしっかりとバンドダメージを生かしていって、もうあとは、ここ、ヒール、今回呪文ね、3つなんですけど、もうタウンホール、ここまでケアしちゃったら、あとはもうね、ヒール使わないといけない区画が3つになりますね。ここの部屋と、ここの部屋と、ここの部屋。なので、ヒール3つで足りていくっていう感じですね。はい、ここもそうですね。やっぱりマルチインフェガのボムタワー、バッカーとかでね、しっかりとですね、合わせていってヒールを落としていくと。で、さあ、続いて2発目のヒールも、やっぱりここら辺に落としていきますね。巨爆とかも、水塔とかにも当たってくるので、ここにヒール、しっかりとね、打つポイントね、決めてますよね。まあ、打つポイントとしては水塔やマルチインフェがあるかとか、あとは巨爆があるかとか、っていう感じですね。あとはまあ火力がめちゃくちゃ密集していて火力が高いかのいずれかのポイントにヒーロー打っていけばしっかりとこんな風に回っていっての全開といった形になりますんで、いやーヤパパさんもうまい、素晴らしいですね。でこっからもう怖いものなしですね。はい、こんな感じでぶっ壊すといった形になっていっての全開です。
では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 、じゃあせっかくなのでいちご団さんの前回リプレイも確かあったと思うので、ちょっとそっちも見ていきましょう。はいはいはい、リュウさんが撮ってきた、前回リプレイですね。なんかいちご団さん、なんか女性プレイヤーが多いらしくてね、入ってみたいです。入りたいですね。入りたいな。なんか本当に多いのかな、女性プレイヤー。もうぜひともね、ちょっと入ってみたいなっていうふうには思います。で、編成に関してはペッカボーラー編成か、タウンホール13ではあんまりこの系統、やっぱりイエティが強いんで、あんまりこうなんて言ったらいいんだろう、見ないような形にはなってくるかなとは思うんですけれども、この配置もね結構嫌な配置にはなっていますよね。もう3時方向ヒーローとかクラウン城を固めてね、イーグル砲でね壊すのを誘っておきながら、結構火力が高くて呪文ワックス咲かされてしまうような、これはもうレイジでも強行突破していく流れになってきますかね。で からの突破兵器が今回はウォールバスターで、3時方向壁飽きたのにちょっとなかなか近く入んなかったけど、あ、今入っていきましたね。今入っていってしっかりと削っていって、あー、ここでネクロマンサーが本体が残っちゃってるのが少し嫌でしたね。嫌で、ボールバスターも火力高いんで、これ意外と割れちゃうんですよね。そう、割れるんですよね。ただタイトさん、ここ隙間ありますよ。ここ隙間あるから別に壁飽きしなくてもよかった的な感じになってる。で、さあさあさあ、ここからボーラーとネクロマンサーを入れていって進行していくっていう、そんな流れになってきますかね。少しちょっとボーラーがそれがち、ボーラーってね、ほんとそれがちっすよね。めっちゃそれるよね、ボーラーってでもここからいい感じ2部隊に分かれてくれたのがだいぶ美味しいかもしれないですね。結構ペッカ、こっちはペッカー着衣部隊、こっちはペッカネクロボーラー部隊で、ボーラーネクロがだいぶそれてしまったんですけど、ちょっと広いな、広い広い広い広く見なきゃ、こっち方向どうなってる。で、あ、いい感じにババキとペックがすげえ仕事して、もうハサミ打ちよ、すりつぶせいって感じ。最近ドズさんがハマってキングダムみたいな感じで、すりつぶせい、自分もねキングダム好きなんですけれども、すりつぶせいっていう形でね、こういう風にどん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 削っていってハサミ打ちで、なんやかんやこれ外周でアチャクイとペックが一緒にこれ外周回ってくれることによって、ペッカがターゲを取って外周施設を壊す、でかつペッカがターゲ取ってくれておかげでアチャクイが壁の中の施設をどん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 壊してくれるっていうね、なんやかんやいい感じのコンボを生み出しているおかげで、こう前回まで伸びていったっていう形になりますね。なるほど、こういう攻略法もなかなかありですね。外周をぐるっと回していって、で最終的に中の施設をね削っていくっていう、そんな形になりますかね。でこれでもう残っている施設も、もうアチャクイが残っていて、フル HP がフルマックスで、あ、アチャクイ頭いい、リュウさんのアチャクイすげえ頭いいじゃん。こんなターンする、華麗なるターンをしていっての全開といった形になります。よし、じゃあね、もう一本確か前回リプレイあったと思うのでね、ラストに見ていきましょう。あ、大変失礼いたしました。これあれですね、隠した梅でした。はい、隠した梅でした。失礼いたしました。はい、というわけで今回はですね、5月シーズンですね、バーバリアンキングの新スキンの画像公開と、あとはポンコツの僕らでの前回リプレイ、こちらをお送りしていきました。いやー、もう早いもので、ね、4月も終わってしまいます。明日からまた5月といった形になるんですけども、ちょっと某ウイルスの影響でね、ちょっと休校してね、暇だなーっていう方はね、ぜひとも毎日カラカラ動画更新していきますので、暇つぶし程度にも見ていただけたら嬉しいなと思っております。あー、あとそうそう、チャンネル登録者も9万3000人突破いたしました。ありがとうございます。カラカラ実況メインでね、10万人目指しておりますんで、ぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、ということで、それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。